もう戻れないよ。今度ちゃんとやっつけるよ。覚悟しろ。
もしものことがあったらどうする。けどまだ僕おじちゃんの役に全然立ってないよ。そんなことはない。帰ってこいペルペル。でも誰よりも俺がそう望んでいるんだ。言うことを聞いてくれ、頼む。おじちゃん泣いたらやだよ。おじちゃんが寂しそうだから僕今日はもう帰るけど、今度来たら僕がトリトリのお腹クパーってするよ。絶対するからね。もう一回戻ってくるからね。よし。じゃあ。何？よし。ありがとうか。じゃあ。え？くそ。明日もいっぱいしようね。そしてこの爽やかな風、たまには外に出る時間を作るべきだな。わーい、ピクニック。おい、あんまり離れるなよペルペル。はーい。ペルペルのやつ元気だな。疲れていないか、寂しがっていないかと俺が気を揉んでいるのも知らないで。だが、まあいい。元気なのが一番だ。ねえねえおじちゃん、こっち来て。なんだ？早く早く。そんなに慌てて。見て見て、あれ。木の実か。ずいぶんたくさんなっているな。おいしそう。うん、だが実に毒々しい色だ。この辺りに自生するものはさほど危険ではないはずだが。まず俺が食おう。お前はちょっと待て。なんで？毒味だ。問題なかったら
食べていいぞ。おじちゃんだけ食べるのずるい。言うことが聞けないなら今日はここで帰るぞ。はーい。よし、まずはこれくらい取ればいいだろう。しかし近くで見ると一層毒々しい。本当に大丈夫か。はい、おじちゃん。あーん。あーん。つい口を開けてしまったが、この味は。ねえねえおじちゃん、おいしい？うん。ぐぐぐ。鼻先でツンとする酸っぱさ、喉越しのザラつき、噛めば噛むほど甘くもったりとしていくこの食感、まずい。これはなんだ。一つ一つは悪くないのに、全てがハーモニーを奏でると不協和音でしかないこの味。おじちゃん、おじちゃんってば。おじちゃんばっかり食べてずるい。揺さぶるな。やっと飲み下したものが逆流する。まあいいわ、僕も食べる。いただきます。ま、待て。うわ。はん。おい、ペルペル、大丈夫か。うふん。ペルペル、どうした。ああ、うん、そうだな。うまいと言われたらどうしようかと思ったが、しかしうまくもないのになぜこんなに嬉しそうなんだ。おじちゃん、これもっと取って。おい、待て。なんでだ。ルネーにお土産持って帰る。やめなさい。というわけで、今回購入した資材の内訳はこれ。質問があればどうぞ。いや、ない。お前が律儀だということが分かったからそれで十分だ。研究の内容までは把握しきれないけど、嘘は言ってなさそうだからよしとするっていうこと。まあ平たく言えばそうなる。それから一つお前に頼みがあるんだが。私にできることなら何でも。わからないなりにお前の話は面白い。面倒だとは思うが、今後もいろいろ説明してくれると嬉しい。あなた変わってるわね。まあ魔王たちもそれぞれ独特だし、あなたに限ったことではないけど。ファウストも少々風変わりなやつだと思うな。ばあちゃん。ペルペル、一体どうした。あ、大魔王じちゃんだ。僕、ばあちゃんにお願いがあってきたの。今日はやけにお願いをされる日ね。何？私でお役に立てればいいんだけど。ね、はあ、わあ、ばあちゃんの胸プルプル。おい、ペルペル。羨ましい。ハウスト独特のあと一歩踏み込めない空気をものともせずに突破するとは。わー、プルプル。無邪気な子供は最強だな。あの、ちょっといい？大魔王。なんだ。ペルペルにやめるよう言ってくれるととてもありがたいんだけど。すまん、その少々考え事を。おじちゃんもファーちゃんの胸触ったことある？はあ、あるわけないだろう。じゃあペルペルと一緒に触ろう。やめなさい。
何か必然性のある行動なら対処するけど、できれば理由を明確にしてくれると助かるわ。三つ？ペルペル、どうしていきなりファウストの、その、あなた、どうして突然私の胸を触りたくなったの？そう、それだ。アシュメイがね、仲良くしたい人にはそわそわしなさいって。アシュメディアのやつ。僕、アシュメイの胸をそわそわしてたら、お母様のことをちょっと思い出したの。お母様は、僕がそわそわすると、いい子ねって頭をなでなでしてくれたんだよ。つまり、あなたは私と仲良くしたいってことなの？うん、僕、ばあちゃんと仲良くしたい。そう、あなたも変わってるわね。超理論のペルペルもペルペルだが、変わっているの一言で済ませるファウストもファウストだ。ボディタッチやスキンシップは安心をもたらすって言うし、女性という括りで母親を想起しているのなら理解はできるけど。ああ、なるほど。母親か。彼女、母親との関係に何か事情のある子なの？母親は亡くなった。小さかったからあまり覚えていないはずだ。確かペルペルはあなたの姪よね。ああ、俺の兄、アスタロスの娘だ。真っ先にトリリオンと戦った彼が。そうだったの。母ちゃんはお父様のこと知ってるの？トリリオンと戦っているところを見ただけ。結果は残念だったけど、とても勇敢だった。へへ、お父様はね、すごく強いけど、本当は寂しん坊なんだよ。だからこの前、お空のお母様に会いに行っちゃったんだ。ペルペル。お空から戻ってきたらね、きっとばあちゃんと仲良しになれるよ。ね、おじちゃん。ああ、もちろん。兄上も姉上もきっとファウストのことを気に入るはずだ。これね。そう、それは楽しみだわ。あ、そうだ、僕もう行かなくちゃ。ばあちゃんまたね。おい、どこへ行くんだペルペル。ペルペルのとこ、僕いっぱいそわそわしてくるね。待て、ペルペル。まあいいじゃない、相手がフェゴールなら怒ることもないでしょう。それは、まああの子、きっととても愛されて育ったので。変わっているけど、いい子だわ。そうか、そう言ってもらえてほっとした。なんだあなた、父親みたいな顔してる。そうか。さて、そろそろ研究に戻るわ。資料で聞きたいことがあったら、また改めて来てもらえる？ああ、わかった。邪魔をしてすまなかった。驚いた。あのファウストが笑顔を垣間見せるとは。まったく。無邪気な子供にはかなわんな。今日も楽しかった。今日も一生